じゃあ最悪の事態どうなると思うって考えた時に、いや考えたくないですっていう風になっちゃうから、痛くないだけで切っちゃえばいい。こんにちは、コバシャルです。この番組は宇宙の法則を生かした人生をですね、よりよくワクワクにしていくためのチャンネルです。そのワクワクを通じてこの世界を平和にしたいなと考えてます。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、お願いします。コバシャルさん。はい、ふみくん。新しいこととか始めるときになかなか決断できなくて行動に移せないんですけど、そういうときどうしたらいいですかね。そもそも行動に移せるタイプじゃないの？え、そうですか。だってここに来たじゃん沖縄から岐阜にいきなり来ちゃったじゃん確かに。いやでもなんか好きな人に告白するとか、うん、なんかちょっと仕事で悩みが出た時にどうしようかなとかいうのあるじゃないですか。例えば転職とか ね、 あ、そうですね。いろいろ局面あるからね、うん、そういう時の決断行動、コバシャルさんならどうしますか。そうだね、行動力が僕はわりかしある方だよねっていうふうに、はい、認識してます。っていうか行動力あるねって言われちゃう方なんだけど、いやそうですよ。でも行動力っていうその力があるのかどうなのかっていうのは僕よく分かんないんだよね。でも僕も多分行動しようと思ってもできない分野のことも実は多分あると思うの、はいはい、まあ行動するということにおいて焦点当てると、多分あの行動できない理由っていうのがあると思うの。それをちょっとね解析すると、結果周りから見ると、あ、行動力があるよねっていうふうに言われるような気がするという部分で、ちょっと今日は行動力の話をしようかなということで、はい、じゃあお願いします。お願いします。まず行動できないどういうことかというと、行動できない、つまり行動したもののうまくいかなかったら嫌だなってやつあります。例えばさ、告白して振られたら嫌だな。嫌です。例えばこう会社辞めて転職した、独立した、はい、うまくいかなかったら嫌だな、怖いな、うんうん、そういううまくいかなかったら嫌だなっていうことから今の行動というものが渋るという場合が多分多いと思うのね、はい、だからどうしたらいいかってことなんだけど、はい、単純な話で言うと、確信があれば行動ができる。確信、うん、これはたまに話すんだけど、はい、知るということが大事だ。この道を行けばどうなるものか行ってみないと分かんないんだけど、はい、行ってみたらどうなるのかってことがまず分かってないといけない。確信があればいい。で、確信があると知ってさえいれば、はいはい、これやっても大丈夫だなってことが分かるわけじゃない、うんうんうん、これをやる場合のリスクがどんなものなのかってことが分かるだけでもいいし、はい、それによってどういう状態になるのかとかっていうことをイメージできておけば、わりかしね前に進めるの。もっと細かく言うと、もっとそのちょっと突っ込んで言うと、最悪の事態を想定しておけってこと。それだと怖くなっちゃうんですか。そう、最悪の事態に、はい、向き合いたくないからみんな行動できずにいるの。でも最悪の事態もう考えたくもないじゃん、はい、もうあの子にもし振られたら人生終わりだよって思ったら、はい、そしたら行動できずにいるけど、行動してないことで結局何も得られてないよねっていうことをちゃんと理解をしていくと、まだ玉砕覚悟で行った方が得だなとかさ、いう戦略戦術に変わっていくじゃん、はい、で玉砕されたとしても諦めずにまたね半年後にでもこうアタックすればいいんだから、まあまだ行った方がマシだなとかさ、うんうんうん、いうことを考えればいいんだけど、とりあえず最悪の事態が怖すぎてそこからずっと避けてしまうということが言えるから、じゃあ最悪の事態どうなると思うって考えた時に、いや考えたくないですっていうふうになっちゃうから、じゃなくて最悪の事態、つまり告白したけど振られたっていう場合にどうなるのかっていうことをちゃんと想定しておけばいいよね。例えば会社を転職しようとか、その独立しようってなって、うんうんうん、例えばお金かけて何か始めるということをした場合に、はい、うまくいかなかった場合どうなるのかっていうことを想定をするの。最悪の事態どうなるのか、自分はどうなっちゃうのってことを見たくないだけで見ちゃえばいい。これすっごく大事なの。最悪の事態を想定すると最悪の事態が起きにくくなる。そうなんですか。そう、なぜならこの世界は思い描いたまんまの世界が作られるの。はい、ここ重要なんです。こうなると思ってたらこうなっちゃう、はいはい、でもこうなったら嫌だと思ってるとこうなったら嫌な状態ができちゃう。つまりそうならない。いいんですか、思って嫌な状況を。嫌な状況を思うと、はい、これちょっと聞き間違えないようにね、はい、そうなったら嫌だ嫌だ嫌だって思ってるこの状態っていうのは、はい、つまりそうなりやすい。嫌だから、嫌だといいよっていうのを宇宙は分別してくれないの。あ、なんだそんなにそれがいいんだ、あの人に会いたくない会いたくないって思ってれば思ってるほど、あ、
なんでそんな会いたいのっていうふうに向こう勘違いしてるから、その人を思ってるから、そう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 、そんなにそれがこう会いたいんだって思っちゃってるの向こう。それを勘違いしてそこにエネルギーを与えてしまうからそうなっちゃうところがあって、うんうん、だから嫌だ嫌だもうそうなってほしいもよく似てて、はいはい、どっちも実現しやすくなっちゃう、力を与えちゃう、そうなってほしくないっていうことはそうなったら嫌だけどもそうなることを信用してる状態なの。嫌だ嫌だ嫌だっていうのはそうなりそうだよねってどっかでこう思ってるからそう思ってるわけじゃん、はいはい、そんなことあるわけないじゃんと思ってたらそうならないから、そうなることを想定すればするほどそれに力を与えてしまうことになる。だからこうなってほしいなっていうのは逆にそう強く思えば思うほどそうなりづらい状況が先にあるからそうなってほしいんでしょってことでしょ、はいはいはい、だからそうなってほしいなイコールそうなりにくい、そうなってほしいから、はいはいはい、そうなりそうもないからこそそうなってほしい。だから最悪の事態を想定するってことはそうなるかもしれないっていうことを想定したわけじゃんか、はい、それはそれで諦めるわけ、そうなったらもう割り切って生きていくしかねえな、そうなったら次の人を探すかとかさ、うんうん、諦めずにもうワンチャン狙うかとか、うん、いうことで次の手を考えるしかなくなるじゃんね、はい、つまり次の手を考えればいいよね、つまりそうなってもいいよね変わるの、ちょっとだけ受け入れるから、受け入れずに見ていないということがこっから遠ざかる秘訣だったわけ。でもそうなったらそうなったで俺最後まで行くんだという覚悟が決まるのか、そうなったらまたね諦めずに行く自分との出会いがあるなということで、そうなるのもあながち悪くないな、なんならそうなってもいいかも、そうなっても欲しいっていう要素なのこれ。つまり最悪の事態を想定すると最悪の事態が来たとしても自分は選択していくんだっていう覚悟が決まっていると、はい、意外とそれってニュートラルに近づくわけ、はいはいはい、もともとこうならなきゃ嫌だこうならなきゃこっちは見たくないもんって言ってたよりもバランスが取れるでしょ、はいはい、でニュートラルになった方がそれって得やすいっていう力学的なやつね、物理法則だから、闇雲にいやこっちは見たくないんですっていうことがあえてこっちになりやすい力を与えてたってことが分かったら、そうなったらどうするのかっていうことをもう落ち着いて見ることができて、それこそこう紙でも書いてね、こうなったらこうするんだということをリストにでも書いておけば、意外とそこから最悪の事態を回避する力に変わるの、意外とこれ使えそうでしょ、はい、だから行動できないっていうのは失敗を恐れてるだけだから、うんはい、失敗したらどうなるのかっていうことを想定すると意外と楽です。で、なんならこの人生は何のためにあるか、失敗するためですよ。この人生もう全然失敗なく今まで来ましたこの50年っていうやつが、ねうん、皆さんと一緒にねこの出会いの場でこう僕が飲み会で現れたらクソ面白くないでしょそんなやつ。要は人生面白いかどうかやろっていう風に言えるものだとしたら、一緒にこれから出会ってさ飲み会で出会いましたと、苦労が多い人の方が魅力的じゃんですね。過去たくさん苦労してきましたと、なんならね会社も潰してきましたし、こんな吸ったもんってありましたと、はいはい、僕の友人でバツ5の人がいるんだけど、面白くない、面白いです。バツ5を勧めたいと思わないんだけど、でもそういう人ってさなんか面白いもの持ってるじゃない、はい、だから笑って話せる、後で酒の魚になりますよっていうことから言ったら、うんうんうん、苦労があることはいいことなんだってある意味ね、はいまあ、苦労ばっかり体験する必要性があるわけじゃないんだけど、でもその失敗があるからそこをベースにまた次のステージとかねそれに出れるわけじゃない、うんはい、練習もさたくさんシュート外したからこそ入るようになるわけであって、はい、失敗を恐れないでどんどんいろんなことにチャレンジした方がね、はい、結果失敗があるからこそちゃんと成功をつかめるんだっていうのはこう多分皆さんこう過去の経験から分かってらっしゃるから、だからそこは臆せずに行った方が多分いいんだろうなっていうふうに穏やかに考えることができた方が現時点での行動というものへの力にね足されていくのかなと思っております。ありがとうございます。ついついね目の前の現実からビビりながらね行動に起こせないっていう場合あると思うんですけど、でもまあいろんな選択肢がある中でこれから体験することも全て完全で自分のね肥やしになっていくんだという前提で考えられたら、ちょっとね行動力プラスされるんじゃないかなと思いますので、ぜひぜひ皆さんが選ぶ道きっと後からですね今自分が選んだ道こそが正しい道だったんだというふうに思えるはずだし、そのはずですから迷わず行きましょうということで、この番組がですねもしお役に立てたらいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。コメントもですねとても励みになりますので、次のネタだとかですね自分こんなことで乗り越えてきましたとか
行動できないときこんなことがありましたとかいうこともですね、ぜひシェアの場として使っていただけたらなと思います。ということでまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。お疲れ様です。ありがとうございます。お疲れ様です。最悪を想定すればいいんですね。最悪は想定すれば、はい、じゃあもうちょっと告白していきます。ちょっと待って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 、まだ早い早い、戦略練ろう。